はい、どうも、ちょ、ちみおちです。ブラックです。ということで、今週も月曜日、今週のトップレア FP 予想をやっていこうかなと思います。はい、ということで、今週もね、トップレア FP 予想していこうということで、月曜日ちょっとね、南米の CS ということで、はい、まあ、引かない人も結構いたんじゃないかなと思うんですけど、今週の木曜日ね、週間で来る POTW、一番左上ね、先週のトップレアデパイと。デパイです、いうことで、結構ね、予想している方もちらほらいたのかな。あのルカクとかもね、はい、あのイタリアとかでいう人とかもいたんですけど、まあ、企画の応募方法はねこんな感じになってるので、はい、みんなでねこいつがトップレアで来るんじゃないかっていうのをコメントで教えてもらって、はい、ワイワイ盛り上がっていこうと。今週も熱いっすよ、ね、そうですね。まあおもちゃ TV はさらっとね、はい、またちょっと調べてきた、情報を紹介していくんで、そうです、ね、あんまりねサッカー見てないよっていう人はですね、はい、まあ、そちらの方をちょっと参考にしてもらえればなというふうに思うんですけど、はい、今週は結構すごかったね。すごい、あの先週はなんかそのビッグクラブが結構負けちゃったりだとか、はいはいはい、あんまりうまくいってないなって感じでしたけど、一点今週はすごかった、ものすごい、特にあのすごかったのはリバプールでマンチェスターシティ、ね、あーすごかったですね。っていう中でもこの男メッシでしょということで、今週は多分ハットトリックで3ゴールということで、うん、もう評価点のも 9.9。 いやもう絶対来るよ、ここで多分来るとは思うね。うん、多分そう、間違いなく来ると思うんですよ。ここで来なかったらいつ来るんだ。どうなんだろう、やっぱりフリーキック関係が伸ばされるのかな、まあ、多分フリーキックっていう感じはあるけど、あのレベマで97なんで、まあ、ここら辺は完走したりとか。でもちょっと期待だよね。まあ FP メッシっていうのはねやっぱり特別っすから、特別な存在なん で特にあのアプリの人はね、はい、調べ CS がなかったから、まね、それやっぱりちょっと期待したいよね、はい、まあまあちょっと大本命なのかな、メッシでしょう。ただ唯一気になるのはフリーキックっていうところだね。そうだね、だからそこがまあどうなるか、他のと兼ね合いがありますからね。3点ギリシャね来てほしいなっていう気がします。はい、はい、そしてこの男も大活躍中、レバンドフスキー。もうずーっと点取ってるよマジで、ほんとコナミさんもうねずーっと取ってる、もうレバンドフスキー来たい来たいでずーっと点取ってくれてる。もう何回か予想もしてると思うんだけど、何回取ればいいんすか、レバンドフスキー何点求める、逆にすごいです、もう出そうよさすがに。もうねバイエルンとドルトムント4対0で、まあ、バイエルン勝利したということで、10ゴールの勝ちだけで9.7。この前なんて、ね、あのコバチが解任されて、はい、あたふたしてる中結果残すんですよ。いや1点決めてるからね、あの長谷部所属チームとやって、こうなるとねメッシー、レバンドフスキー、今週ちょっとね、あの先週がちょっとあんまりビッグクラブ勝たなかったけど、今週豪華に夢ちょっと見ちゃうんだよね。はい、かなと。いやなんか夢は広がりングですよこれ。はい、来ました満点笑顔にっこり。にっこりすごい。にっこりもね2ゴール決めております。ただこれ1点が PK なの。そうですね、うん、でまあラモスも確か PK みたいな感じで、レアルがね対象してましたけど、あのただねフェデリコ・バルベルデっていう中盤の選手、うん、21歳の選手が結構やっぱ評価点高かったので、あ評価点の上ではその選手は高かったと。でメッシとかレバンドスキーがちょっと前線多いかなっていうことで、ああ外れる可能性もある。満点笑顔は外れる。でも分かんないよねこの3人の中で、要はだから誰かっていう感じ、まあそうですね、いやだ絶対だって FP ガチャってキーパーいるでしょ。そう、なんでキーパーいる、俺キーパーばっか引くんだからこいつは横にいるやつキーパーばっか引くんだからやめてやってくれよ。キーパーコンプリートしたろかねやって思って、ただね評価点もね意外と低めの 7.3 なんで、ああだから分かんないですね、ここはちょっと分かんない。でも残る可能性もある。まあでも一応結果残してるからね、そうもう残るかな、うん、笑顔で気合ですね、ところですね。はい、そしてディバラなんですけど、まあ、ユベントスがミラーに1対0で勝ったということで、はい、1ゴール上げてる、ただ途中から出て決めてます。今スーパーサブあるんじゃないか。9.2 の評価し。あのディバラといえばやっぱスパサブのディバラ。来ましたよね。FP でね、あの前来ましたけど2019超強かったね。超強いよ。でこれロナウドの交代？ロナウド交代。ロナウドは切れてねそのまま帰ったらしいですね。なんか怒ったらしいね。そういうこともあったみたいな。はい、ただやってるのもミランだし、これちょっと。ユベントス来る可能性もあるよな、あると思います、うん、あのディバラでもやっぱり高いんでね総合値87なのでトップレアもなくはないんじゃなくはないぞいう感じはしますけどね、うん、まあどうなんかっていうところですね。はい、はい、楽しいな今週、今週楽しいです。はい、そしておっと熱かったね、リバプールとマンチェスターシティ。え、ちょっと待って、マネはさ、でもさ、前回の方が活躍してたよね。前回の方がね、活躍ぶりはいいんですけど、まあ一応1ゴール上げてて、前回の方が確か評価点はね、バカ高かったから、マネなんじゃないかなと思って、今回も一応1ゴール決めて、評価点自分が見たサイトが 8.5 とかなんで。ああ、なるほど。まあ、来てもおかしくないのかな。前回来なかったしね。CS、そう、CS とかにも収録されてないですし。そろそろひょっこり顔見せてもいい感じ。そう、ただリバプールは、ちょっと厳しめなんじゃないか。最近ほら、パートナー外れましたし。そうなんだよ、ね。っていうのがあるよね、なんか、ね。リバプールから来たかな、習慣で。
今まで。どうなんだろう、ね、週間で、まあでもね、うん、今週は結構暑かったからね、リバプールとマンチェスターシティの中から。しかじゃないのということで、サラーもね、決めて、サラーの方が評価点は高かったですね、自分が見たサイトだと。追加点だよね、確か。そうですね。はい、ということで、8.9 なんで、まあ、どっちか来てよってね。まあ、その来る可能性はね。そう、だからサラーは CS に入ってるんでね。うん。あれなんで、まあ、どっちか来るのかなーって。どっちが来ても嬉しいけどね。まあ、どっちか。基本的にはね。うん、楽しいわ、今週楽しい。まあ、今ね言ってきた選手も本当に黒のトップレア中のトップレアみたいな。月曜嘘のようだ。そう、今日月曜だけど。今日月曜今日ねちょっとね、まあ、CS っていうかね、あれがまあ割と渋めの、うん、あのガチャだったんで、まあ、ところで奮発して、そう、目標奮発してほしいね。まあ、ただね、先週もね、まあ、デビューとかデパイとか、そう、先週もすごかったね。悪くはないんで。そう、先週もすごかったんですよね。そう、まあ暑いんですけど、まあ、サラーとかマネどっちか来てくれたら暑いかなということで、うん、続いてこちらですね、コケです。ですね、はい、でコケがまあ1ゴール上げててエスパニョールで、ね、3-1 で勝ったんですよ。アトレチコ、はい、で評価点もですね 9.2、うん、やっぱ中盤の選手なんで。コケってこれさ、強化されるとめっちゃ強くなるタイプだね、これ。強くなると思います、うん、これ強化されたら強くなるよね。上がりまして、スキルも鬼優秀なんですよ。他に点取ってる人いないの？最初でしょ。あのね、モラティーなんです。モラティが決めてるんだよな。モラティが1ゴール1アシスト。いや絶対くんじゃないの、 FP モラティ。ただまあ 8.7、あで、まあ、トップレアっていうと、まあ、トップレアにもならないし、要はメッシュとか前線系多いから中盤のコケが、あ、まあ、割り込んでくるかなという、あくまでも予想なんだよね。予想ですね。ただモラタも活躍してるよ。モラタも活躍してるね。まあどっち来てもいいんですけど、楽しいな。楽しい。今週はめちゃくちゃ楽しいんですよ。いいな、まあ、楽しみですね。はい、そして、8番目はディマリアということで、ディマリアさんもね、もうその前に来てもいいタイミング結構あったけどね。すげえ活躍した時あったんだけど、まあ、この試合一応ワンゴール決めてて、まあ、PSG が2-1で勝ってるんですけど、うん、8.5 ということで、まあ、どうなんだろう、ね。あ、まあでもそれだとちょっと渋めかもね。もっと活躍してた時があるから。そうだ、よくわかんないんだよね。すげえ活躍してた時に来なかったりとかもするんで、まあ、ただ一応ね、ワンゴール上げてて。なるほど。でもこの選手も FP で来るとまあ鬼強化されるんで、うん、まあ、すごい使いどころ多いのかなといった感じで、まあ、この8名が、はい、まあ、一応おもちゃ TV が思う、まあ、今週のトップレ FP 予想来るんじゃないかなとっていうふうに思ってるんですけど、はい、やっぱ忘れてませんかと、一人日本人で、あー来たね、リーガーで点を決めた男、まあ、この選手は出しておかないといけないということで、はい、こちらになりますね。久保の武房と、ワンゴール、久保のね、久保の武房です。いや、ワンゴールしかもなんかあの得点に全部絡んでた、はい、っていうところの PK もらってます。まあちょあれね、あの、はい、ファールどうなのかっていうのはあるけど、ただあのこの数値見てほしいんですけど、はい、すごい強いですよ。強いよこの選手でね、先週、今週は確か D だったのかな。今週 D って書いてある。だから木曜が C か、一応コンディション評価 C みたいな。うん、だから多分ね、絶好調な出てくるんじゃないのかな。いや、竹久さんは絶対って言ったら嘘になるけど。そうだね。まあ、入ってきてもおかしくないのかな。入ってきておかしくないよね。気はしてます。まあ、でも、あの久保はね、絶対これからもまたやってくれる可能性あるから。そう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 。でも、ね、楽しみだね。上がり幅が確か65なんですよ。決定力上がってんじゃねえか。そう、65まで上がるんで。うわ、ついに星5使う時が来るんじゃねえかという。はい、あ、最後ですね、ジェイミー・バーディ。ここのチームはね、レスターはね、あのチリッチだっけ、あのサイドバックの選手、うん、そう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 、なんだっけな、あの選手強いんだよ。あ、強い、チルウェルだ、チルウェル、チルウェル、あの選手強くて、強いんだよ。あ、もう使ってるんですけど、いや、バーディー来てよくない。ただね、評価点が高いのは違う選手なんだよね。ゴールバーシス、ね、マティソンだっけ、前も来たんですよ。でもあれ前来てるから、もうそろそろバーディーに慕ってくんない。今回バーディーでいいんじゃね。うん、まあその可能性もない。でも評価点向こういいわけだからっていうね。あとは前線の選手が今週多いからな。そうだね、だからその部分で落選する可能性はありますね。だからそのなんかまんべんなく入れてるから、やっぱその前の選手もいるし、だからこれ紹介していくと後ろの選手をね、うん、今回紹介してないですけど、まああまりないですけど、そうだから後ろの選手も絶対入ってくるはずなんで、だからそこはね、その他の選手としては、まあバレンラですよ、インテルでワンゴラムでしたね、はい、これも結構来そうなんで。さっきも説明したね、言いましたね、フェデリコ・バルベルデで、あとモラタです。あとファンデベークがアヤックスで2ゴール決めてて、評価って超高いんで、あ、ファンデベーク来そうやな。ファンデベークって言ったらね、俺ね、前のね、2019のアプリの FP で超強いから、めちゃめちゃ使って、まあ、今週もむちゃくちゃ熱い週、うん、もう本当に過去一かもしれんという2020始まった。そうだね、もう中央のね、うん、あの男が黒
来るんじゃないか。レッツプレイ、まあ、メッシがね、CM で言うとります。そう、まあメッシとか来てくれたら本当に言うことないんですけど、まあこの中でね、誰かしら来てくれたらめちゃくちゃ嬉しいんで。そうですね。まあ皆さんもね、もう本当、おもし TV より全然ね、サッカー見てる方いると思うんで、はい、この選手なんじゃないかというね、うん、トップレアの FP いたら、そうですよ。ぜひコメントにね、書いておいてもらえればなというふうに思います。はい、トゥショー、サラッボー。